佐世保市政だよりキラッと佐世保。皆さんこんにちは、佐世保市長の友永です。レポーターの諸岡直子です。今回はますます便利な市役所へ変わる窓口サービスについてお送りします。さて市長、今日は市役所本庁舎1階にやってきました。早速ですが、今年こちらの窓口が新しくなりましたね。そうなんです。本市では施設の長寿命化と市民サービスの向上を目的に本庁舎1階のリニューアル工事を行いました。利用される皆さんの視点に立ってより分かりやすく利用しやすいフロア作りを行ったんですよ。こうやって見てみるとフロア全体がとっても明るくて案内の表示も分かりやすいですね。案内表示については大きな文字で細かい専門用語を使わず一目で分かる簡単な表現にしているんです。その他にも座って手続きができるようにローカウンターにしたり、記載台や待合スペースのベンチもユニバーサルデザインのものにしたりするなど、子どもから高齢の方まで幅広い年代の皆さんに優しい窓口となるように心がけました。お客様を案内する係の人もいて、初めて来る方や手続きに悩んでいる方も安心ですね。はい、フロアガイドも増やし市民の皆さんに寄り添った対応に努めています。そして今回のリニューアルで大きく変わったのが総合窓口とパスポート事務のスタートなんです。総合窓口という名前は初めて聞きますが、何ができるようになったんですか？転入、転出、出生届などの手続きの際にワンストップで児童手当や介護保険の一部の手続きができるようになりました。本庁舎ではこれまではそれぞれ別の課に行く必要がありましたが、総合窓口で行うことで利用者の皆さんの負担を減らすことにもつながりました。パスポートも必要な戸籍の書類を市役所で取って離れた場所にある県の建物に移動していましたが、同じフロアでできるのは便利ですね。市長、1階のフロア以外にもリニューアルオープンした市の窓口があるんですよね。はい、本庁舎7階にあった移住相談窓口、移住サポートプラザが7月から佐世保港に隣接する新港ターミナルに移動し業務を開始しました。駅や港にも近くてとても便利な場所ですね。移住を希望される皆さんに佐世保暮らしのイメージを伝える絶好の場所だと思います。職員が常駐しワンストップで随時相談を受け付けていますので、ぜひ多くの皆さんに利用してほしいと思います。市役所にお越しいただく皆さんにより良いサービスを提供できるよう、職員一丸となって市民第一主義で取り組みを進めていきます。今月のキラッとさん、佐世保カッチェで落語会の皆さんです。最初は全然落語に興味がなかったですけど、お兄ちゃんの友達の誘いで稽古場に行って興味が湧いてきました。終わった時の達成感とか、あの方言とか出てきたりするので、結構佐世保の魅力とかが入っていて面白いです。観客の皆さんが全員笑顔で帰っていただけるように、なるべく噛まずに大きな声で頑張ります。今回のキラッと佐世保はいかがでしたか？番組の感想を送っていただいた方の中から対面セットを抽選で3名様に差し上げます。番組へのご感想などをはがきか E メールに書いてご覧の宛先までご応募ください。またこの番組をもう一度ご覧になりたい方はキラッと佐世保で検索してください。お待ちしてます。